皆さん改めましてこんにちは。ただいまご紹介していただきました株式会社プロジェの桜沢と申します。本日まずはですね、表に、こちらにあるようにですね、400頭売った男のクロージング術ということで、契約に導くための3つの魔法と題しましてですね、3つに分けてお話をさせていただきたいなというふうに思います。で、本日のプログラムなんですけども、まずはですね、こちらジアポ率 80% の魔法ということでですね、初回面談、絶対こうやらなければいけない作業ですけども、初回面談の時に、どのようにアポにつなげていくのかで、このアポイントがないとやはり、契約に導くことが難しくなってくると思います。そこで、まず能力のない営業マンさんでもですね、ジアポ率 80% を叩き出せるセールスロジック、あまりこう横文字僕自身が好きではないんですけども、基本的には営業理論という形になってくると思います。で、次がですね、こちら契約率 57% の魔法ということでですね、これ 57% っていう数字は実際に僕が出していた数字になります。で、これもですね、僕がいた展示場は非常に立地が悪くて、ちょっと大通りから中に入ったところにあったんですね。で、1ヶ月あたりの集客がですね、だいたいチラシを入れても10組前後、っていうところでした。で、なおかつ営業マン僕を含めてですね、3名いましたので、10人の新規のお客様を3人で取り合っていたというふうな状況です。で、その中で、受注に結びつけていったというふうな形になりますので、そこら辺も少し、触れていきたいなというふうに思います。で、3つ目、月1営業マンの魔法ということでですね、こちらは実際に、月1売れるようになった営業マンさんの実例をもとにして、どのようにその営業マンが売れるようになったかっていうところをですね、ご説明していきたいなというふうに思います。はい、今日はこの3つですね、こちらを中心的にお話をさせていただきます。でですね、このまま引き続き月1営業マンの魔法っていうことで、こちらを話していきたいと思います。これはもう、実際の話ですね。で、これもね、桜沢メソッドって書いてありますけども、要は体系的な方法です。この体系的な方法をしっかりと覚えてもらったっていうことが月1営業マンになった、一つの、事例ですね。で、この事例を話をするにあたってはですね、まずはね、ちょっと物語形式でお話をさせてもらいます。実際にあった話です。で、その子はですね、もうとにかく極度の上がり症で、しかも不器用だったんですね。で、この新人営業マン君が年間11頭の契約を取るまでの話をちょっとしていきたいなと思います。で、まずはその子にあった出会いの話なんですけども、最初に出会ったのはね、今から3年前になります。で、この子は年齢3年前で37歳です。その子って言い方しちゃうと失礼かもしれませんけども、で、元ホテルマンで、ホテルマンだけで聞くとね、いやこれはいい接客できるかなってふっと思ったんですけど、実は裏方さんだったので接客の場所ではなかったんですね。なので営業経験は全くない、男の子で、声はとにかく小さかったです。で、何をするにしても自信のなさがもう前面に出ちゃうような子でした。で、最初の僕の印象は、この子本当に大丈夫なんだろうかなっていう印象でした。で、そんな子が月1営業マンに変わるまでの状況としてはこんな形です。まずは初回面談総予算の把握資金計画概要ジアポっていうテーマで午前中は講義をしました。そして午後からは今度は僕のロープレでは僕が見本を1回見せていきますので、その見本を見ながら、ロープレをやっていきました。で、講義中はとにかくね、真面目なんですよ。で、しっかりととにかく聞いてくれて、メモも細かく取ってくれてました。でもね、午後からのロープレ、要は11時半ぐらいになってくると、その子の顔つきがだんだん暗くなるんですよ。もう分かるんですよね。もうロープレやりたくない、やりたくありませんっていう色がバーッと出ますよ。で、だんだん元気がなくなってきます。
でロープレになるととにかくね萎縮ですね、極端に萎縮してしまっていつもの自信のない、彼に、なってしまうということがちょっと続いたんです。で研修日以外では何をしてたかっていうと、もう実務をやらせないといけない、入社3ヶ月目ぐらいですね。で、それでもね全く成果が出ない日々が続いてました。ジアポンも取れなかったんですね、なかなか。でもう僕自身はとにかくこのままじゃこの子ダメになっちゃうなと。せっかくもう30代後半でね入ってきてこれから頑張ろうっていう時に、このままじゃもうダメになるって思った時にあるものを作りました。でこの子に与えたんです。でこの子はその使い方を徹底してロープレを繰り返しながらまずは教え込んだんですね。それで入社半年目、半年も過ぎた頃からですね、流れと営業トークとポイントがなんとなく分かってきたのか、やっとね初契約を取ることができました。でここから先はどんなものを与えてどのように使えるようになったかっていうのをちょっとだけ紹介していきますけども、